銀のネジ1本くれ。さっきのやつね。うん、足につけてたやつ。どこにさっき、入れ物どうした？え？細長いの？あれじゃない。あ、その中にも入ってる。その中に。これ？うん。これでいい？ごちゃごちゃ。あれ？はい。あれやっぱ銀のネジでダメだ。銀のネジ探さなきゃダメか。うん。どこ入った？ 3本ぐらい書いてます。ない。そう置いたっけ？これでいい？あ、そうです確かに。ちょっと上にも足止めるのに何本かあるし。あれもうアースつけたんだっけ？え？アースつけたんだっけ？あ、つけてないよ。どうした？いや、花ができたわけ。よし。
ゃねえじゃねえかそれ。勝ったハサミ取りに来たっつって勝ったって言って、あ、俺下につけたの。ああそうねつけるだけ。あ、いやつけ、そっか、そういうことか。もうバリバリあるのどんぐらい切る？お前のコンセントしろ本当だよね。あそうあ、これちょっと足んないやっぱ電池屋だよな。なんで？その線の抜き方がさそう？あれクイッと縦にしないとダメだよあ、そっか。そういうことね。ああ。よいしょ。あ、落っこっちゃった。どこ行った？いる？いるけど。さあ何か俺待ってるわけじゃない。俺とお前たちの人あ、これどっから通すの？あ、これ取らなきゃ。黙々としばかってるうん。多分あれいつも変わんねえような髪の毛もないでえの話ようん。すごいなあいつねもうずっとあの頭だもんなあ、ずっと。何をポリシー持ったの長いままなんだ知らねえ。めんどくせえの来ねえのかなでもたまになんかよくわかんない。後ろが長いからちょっと切ったっつってなんか風呂入りに行くとなんかちびまる子ちゃんみたいになったりしてちょっと小太りのおじさんがちびまる子ちゃんみたいになったりしたりなかなか注目の的になってる。なっちゃうな髪の毛長いのもう無理だいや長いっつってもあそこまで長くなくてそうな、やべえなすげえ大したもんだよポリシーなのかなんか。おいしい上からもう持ってないのもう思ってない。俺持ってないわ超プレミアムいい気だな。だって VFR だってすげえだけじゃんすごい高い。ねうん。みんなでよかったな本当だよな。俺渡君とこに行けば多分あるけどねあそこにね。うん
再生とか見るし。もう多分走んねえどころの詐欺じゃないと思う。多分走んねえよ。そういうレベルの話じゃないと思う。早かった。いや、いいよ。あれ行くで。青いの。青いね。セルフ行くやつ。ああ。よいしょ。よいしょ。これ電気どっちよ。ああ。どっちにしようかな。右でいいかな。右でいいの。ああ。右でいいや。じゃあこんなに長くいらなかった。確かに。
前それ固定する前にこっち折り曲げないと雨どいにぶつかってるな。えマジでああ、俺そっちで支えてるからこっち見た方がいいかもしれない。マジかよ。あ、ぶつかってんのかよ。これ上がるか。これちょっと下向けてくれよ、グイって。向いた？ちょっと待って。あ、いいよ。よいしょ。どう？少し引っ張ってみた。あ、いった。ありがとうございます。蓋どうした？あ？蓋。蓋？蓋。何の蓋？線の蓋。あ、線の蓋。あ、つけるつける。棚の上に置いた。こっち、線。あれどれにした？どれが出た？
でしょ。外す。まあそうだよね。まあそうだよな。しょうがない。うん、5.5っつったんだ。ちゃんとね。2部の方が向こうが長いってこと？ナイキの。そう。大体こんなもの。違いが。そんなもんなんだ。うん、こんなもん。まあそっか。ナット締める分互い違いにしないとぶつかっちゃうってことか。でもメーカーによってどっちが長いかは微妙に違うってことね。いや、同じ。同じなんだ。ただ、この差は一緒だけど、これがどこにいるかはメーカーによって違う。なるほどね。パナソニックが一番短い。短いですけど、中が長い。中長いんだ。長い。で、隠蔽でパナソニックがついてると足んなくなっちゃう。ってことだね。そう。だから足さなくちゃいけない。本体の中で。だから隠蔽の時のパナソニックがついてるの最悪。手間ばっかりって。うわってなる。あとは本体のなんかこっちがもっとグッと押しちゃうから。ダイキンはねちょっと長いんだよ。へえ。下じゃ短いんだよ。逆にね。みんなねいろいろあるんだよ。めんどくせえ。みんなさ統一にすりゃいいの。なんか変なメーカーの癖があるな。そう。意地あるところじゃねえじゃん。確かにね。うちはこうみたいないらないよね。